息できてるかな。すごい音してるんだよ。味変わんないじゃないですか。どこを食ってんだよ。いつも散らかってんの、こういうことか。食べれてないんじゃね結局。何してんだよ。おしめ美味しかった。美味しいものは食べてないよ。粉がついとる。粉がついちゃる。ついてる。近寄りすぎると真っ黒になるの。真っ黒いったダメ。